はい、皆さん、おはようございます。おはようございます。はい、関西、西の名刺からのジェフです。沖縄からの玉江と栄太郎です。西宮から、あやと、テヤナです。よろしくお願いします。同じ家の2階。2階と1階。はい、そして沖縄。沖縄で、ここ1階です。はい今ね、うちはめっちゃ隣で工事をしてて、トントンカンカン、ムグがいっぱい入るかもしれません。許してください。はい、工事で頑張ってください。はい、はい、皆さん、今日も、本当に、一緒に御言葉を見て、励ましの時間を持ちたいと思います。これこそ、本当に私たち、イクレシア、教会、兄弟姉妹の役割、の大きな大きな一つです。励まし合うこと、ヘブル書に書いてありますように、日々励まし合うこと、会うこと、励まし合うこと、忘れないでと書いてあります。それは今は、まあ昔の人は、もしかしたら近所の人にすぐそこにいる人とすぐできたけど、今もうすごい忙しい生活の中でどうやってできますか？もうインターネットでできる。すごいことですね。インターネットで。このように励まし合う、話し合う、祈り合うこと、また癒し、解放の祈りもオンラインでできることをぜひ覚えてくださいね。あやもう想像、あやもう想像のセッションもよくオンラインでやってるんですね。Zoom を使って。うん、なので、こういう簡単なツールをぜひ皆さん使って励まし合う時間を持ちましょう。この言葉をすごい印象的、朝から、読みました。詩編34の、3節また飛んで22節、私と共に主を褒めよう、共に皆をあがめよう、私たちがまず兄弟姉妹と一緒に集まるときに、初めから賛美しましょう。で賛美は時にね、音楽がなくても、楽器がなくても、このように詩編を読んで、一緒に祈りの中で賛美することができる、ものすごい力強い、また心強いこと、励まされます。もう一つはね、よく兄弟姉妹と一緒にいるときは、向き合う、相手のこと、自分のこととか、その責めのことを思い出します。しかし、この箇所は、まず、主と共に主を褒めよう。目を上げる。向き合うよりも主に目を上げて、本当にこの中で自分の心、思いも変えられていきます。その箇所、22節は、主はそのしもべの魂をあがない出される。主に身を避ける者は誰も罪に定められない。別のもう一つの訳で、責めを負わない。責めを負わない。多くの人、クリスチャンも、なんかずっとその責められてるように感じます。なんか自分の思いとか心の傷からその責めの声とか、サタンはもちろん、兄弟姉妹を責めるという敵と聖書に書いてあります。しかし私たちが、集まって励まし合うとき、目を上げて一緒に主を賛美しますとか、その中でその責めの声ではなく主の声聞こえるようになって、また兄弟姉妹を通してその励ましの言葉いただいて、本当にもうその責めとか罪に定められるその責めの声から解放されます。なので皆さんも今日はぜひ聖霊様に聞いて、今日は私は誰に励ましの言葉を与えることができるかと主をぜひ教えてください。そして簡単にでも、オンラインで、LINE で、メールで、また電話で声をかけて祈ってあげてください。また一緒に賛美してみてください。はい。で、良い一日をお願いします。次、どなたですか？はい、行きたいと思います。このちょっと賛美つながりのことなんですけれども、御言葉を出していただきたいと思います。詩編の22編の3と4です。けれども、あなたは聖でおられ、イスラエルの賛美を住まいとしておられます。
私たちの先祖はあなたに信頼しました。彼らは信頼し、あなたは彼らを助け出されました。っていうところなんですけどね。私たちよく賛美の歌でも、私たちの賛美に、お住まいとしてくださる主よ、あなたを崇めますとか言ってね、よく言うじゃないですか。でもそれってね、本当にそうなんだよね。賛美のただ中に本当に主がおられる。まあどこにでもおられるんですけど、それをね、めちゃくちゃ体験した最近ことがあったので、ちょっとシェアしたいと思います。今日は皆さんの励ましになればいいかなと思って。いや、実はちょっとここのとこね、結構なんか大変なチャレンジの中に実は個人的なんですけども、いるんですね。で、まあ、常に戦って主の約束を信じて、主の御言葉を口に出して、すごい、武具をね、毎日つけて、祈ってます。だから、敵にやられて、あちゃちゃっていうことにはなっていないんですが、その試練がこう、結構続いてるんですよね。で、その中で、この間はね、ちょっとまたある全然別の、もう、ガクってくるようなことをちょっと耳にして、ちょっと落ち込んだんですよ。珍しく。なかなか落ち込まないんですけど。で、なんかね、やっぱりこう、なんていうのかな。すごい攻撃を受けて、誰でもこう、がっくりなったり、ふにゃってなったりする時ありますよね。で、そういう時、本当に、もちろん霊的な戦いなんですけど、体も調子なる、悪なるし、頭痛なるし、もう私、その日はなんかもう、めまいが始まっちゃって、もうなんか、立ってもなんかもう、ふらふらするし、気分が悪くなるし、とにかくもう、三男のお弁当だけ作って、とにかく学校に出してって言って、まあ、朝早く起きて、それをやって、で、いつもその後に、こう、自分の、神様とのディボーションの時間をいつも取ってるんですけど、もうそういうことをする気にもなれない。わかりますか？なんかもう、聖書を取るのももうしんどい。もうちょっと寝てたい。で、一回部屋に、戻って、ちょっとこれはもうほんまにちょっと調子悪いから寝ようと思ったんですよね。で、部屋に入って横になったんですけど、ちゃうと思って、ちゃうと思って、なんか私がせっかくイエス様と、今から聖書読んで神様声聞いてもう何語ってくださるかなと思って、いつもやったらワクワクしてその時間を持つのに、なんでこんなとこで私が寝とかなあかんねんと思ったら腹立ってきたんですよ。ほんで、やっぱり上がってきたんですね。やっぱ上がってきて、2階建てなんですね。2階に上がってきて、2階のいつものソファーのところに座って聖書を持ってきて、やっぱり神様、あなたの、御声聞きたい、あなたの、臨在のとこ行きたいって、イエス様どこにおるんってやろうと思ったけど、もう吐き気してきたの、今度。もうすごいですよ、本当に敵は、やってくることが。でも吐きそうになって、やっぱりトイレ行かなあかん、みたいな感じで。もうこれ、作り話ちゃうんです、これ。ほんまに体が浮くんですよ。ほんで、まあ、トイレ行って、やっぱりちょっと調子、やっぱりちょっと無理したらあかんわ、って思いがまた来るんですよね。やっぱり無理した、やっぱり寝ようと思いながら、やっぱりちゃうで、と思って。わかるこの葛藤、やりとり。ほんで、いつものそのディボーションの部屋じゃなくって、電話をとりあえず携帯を取って、私のその部屋に行って、横になろうかな、やっぱりちゃうと思って、横になるのをやめて、いつも好きな、こう、YouTube で3秒かけるんですけど、そこの、まあ、一番上にあったプレイリストバーンって押したんですよ。そしたらなんと、もうほんまにこの賛美の中に主が住まわれる、主は慈しみ深い方、主は忠実なる方、主が必ず助け出してくださる、もう私が聞かないといけなかった、もうその言葉が丸ごと歌詞で、もうだからもう、ブワー言うて大声で、もう寝ないで立って、もう、くそー思いながら、もう、しゃーって言うて、歌って、ほんで、1曲目はもう、うわー泣きながら歌って。で、2曲目もまた、神様あなたは、あなたを救い出される。神様あなただけが嵐の中の怒り、あなたに留まっているものは揺るぐことない。また私が聞かないといけない、まっただ中に必要な言葉が、もう歌詞なんですよ。だからそれまた、うわー歌って、二曲目ぐらい行った時にはもうピンピン元気になっていました。なので、もちろんいろんな症状、いろんな体のコンディション、もちろんみんなあります。だから、皆さんね、何寝てんねんとか、そんな全然思いません。思いませんが、やっぱりね、敵の攻撃は本当に現実的。で、私たちの弱みをやっぱついてくるんですよね。で、その時にはもう、ああ、もうダメと思って、多分私がその時に寝てたら、まだその、
気持ち悪いのはずっと続いてたと思うし、うん、なかなかその突破口がそんなすぐに来なかったと思うんですよね。だけど、ちょっとそういう戦いがね、必要な時期、必要な時、季節っていうのもあって、うん、で、それを、やっぱりこう、その中で勝利を収めていく鍵は、絶対賛美。口出す気がしない時こそ、大声で叫ぶ力がなかったら、別に、ちっちゃい声でもいいじゃないですか。出るだけの声を出して、主を賛美するときに、私たちの戦は必ず主が勝利を収めてくださる。もう宣言します。はい。お願いします。ありがとう。そうですね。はい。すごい。次はどう？どうぞ。太郎さん、どうぞ。はい。じゃあ、聖書の言葉出してください。マタイの福音書の5章ですね。はい、14節。じゃあ読みます。あなた方は世界の光です。山の上にある町は隠れることができません。また明かりをつけて、それをマスの下に置くものはありません。食台の上に置きます。そうすれば家にいる人々全部を照らします。このようにあなた方の光を人々の前で輝かせ、人々があなた方の良い行いを見て、天におられるあなた方の父を崇めるようにしなさい。うん、いやーすごいですね。昔ね、なんか、あれ、誰かに聞いたことがあるんですけど、あなたは、温度計ですか？それとも、温度調節計ですか？って聞かれた。で、温度計っていうのは、その部屋に置くと、その部屋の温度を見てね、それにピタッと合うように、ピタッと合う。で、温度調節計っていうのは、その温度、その部屋が冷たかったら暖かくできるし、暖かい部屋に入、暑すぎる部屋に入ったらそれを涼しくできる。で、その二つは全然違いますよって言われて。で、温度計っていうのはね、なんか暗いみんなが悲しんでる部屋に行ったら、まあ、同じように悲しい気持ちになってしまう。けれども、温度調節計っていうのはね、みんながすごく辛くて悲しんでるところに行ってもそこで希望を持てる。だから今日のこの言葉を聞いてて、あなた方は世の光ですっていう時に、今特にコロナの状況とか、あと仕事の状況で、仕事の状況が悪い方向に変わってしまって、お客さんが来ないとか、売り上げが伸びないとか、あとそういうのも含めて家族の必要が満たされないっていう辛い感じのこともあると思うんですけども、そういう状況の時こそ、なんていうのかな、神様と共にいる光、希望、そういうのが光り輝けばいいなと思いました。で、僕らはさっきあやさんが言ったみたいに、イエス様が中にいて、一緒にいてくれるから賛美ができる。この状況になんか倒れてしまうんじゃなくて、悪い状況の中に光が見えたり、希望が見えたり、あるいは喜びで満たされたりとかする。うん。あ、今これを話してて、また一個ちょっと思い出したのが、僕は本当一番すごいなと思うのが、なんか死刑囚みたいに、もう牢屋に入って出ることができない。そういう人が、イエス様を信じたときに、喜びで満たされて、牢獄の中で歌ってたっていうような話を聞いて、究極やな。本当に一番人間のもうひどい状況の中で喜びにあふれる。もしこんな喜びに出会ってしまって、イエス様と共にいるっていう喜びにあふれてしまったら、それは周りの状況を変えてしまうし、自分の心も変えてしまう。だから今ね、イエス様を信じて受け入れて、聖霊様が心に住んでいる方々、今ちょっとメッセージ、ね、あなたの光が輝いて、その、周りの状況とは関係のない希望、イエス様が共にいる喜び、神様がそこにいてくれて備えてくれる信仰、信頼、それがね、うん、なんか家族とか周りの状況を変えていきますように、もうイエスの皆で今聞いてる人の周りの人たち、家族、光が見えない人たちの中に、私たちが、希望を持ってる私たちが光となりますように、うん、それをイエス様が本当にしてくれること、感謝します。うん、もうあなたの目を通して今見てるオフィスで座ってる人たち、家族でいる人たち、友達たち、
にその光が届きますように。励まします。イエスのみんなでみんなを励まします。すごい、ありがとう。なんか今、エイトロさんが喋ってる間にちょっと感じたことはハードル。アメフトというスポーツで、プレイをやる直前にチームメンバーが集まって話し合って、次のプレイ何をするかと決めて話して、じゃあ最後によっしょ、ポーンと、じゃあやりますとかね。で、奮い立たせる、自分の奮い立たせる役が多い、ハードルで、ね、みんな、どんなスポーツでもやるけど、これは特にアメフト、うちの息子がやってるね。で、奮い立たせる、まあ、スポーツのために奮い立たせることは当たり前と、ね、みんな思ってるけど、これは一時的なことでね、スポーツ。私たちは永遠のために自分を奮い立たせるとか、互いを奮い立たせるという役割が与えられていると思います。だから、それもイザヤ42に書いてあると思うけど、主も夕日のように自分を奮い立たせるという言葉があります。で、これは全然なんか人間的な、一時的なことじゃない。これは永遠の真実だから、今読んでる聖書の箇所、賛美に対する箇所、この世の光に対する箇所は、これは一時的なスポーツに対する言葉じゃない。これは永遠の真実です。だからこそ、なんかあやがさっき言ったように賛美の中で、もう立って自分を奮い立たせることはものすごい大切な役割。偽物じゃない。上辺だけじゃない。これは本物です。だから真実によって自分を奮い立たせることはもういかに大切かと。もうそういう啓示がね、必要で。だから人間的な奮い立たせるじゃなく、これは永遠の戦いのための奮い立たせること。ぜひ皆さんやってください。はい。はい。他に加えることはありますか？大丈夫ですか？じゃあ、レアナ、お願いします。マイコ、お願いします。I just wanted to read a little bit from Isaiah 55. はい、イザヤの55章。出してください。一節から。So you can just read. はい。じゃあ日本語で読みます。あ、乾いているものは皆、水を求めて出てこい。金のないものもさあ、穀物を買って食べよ。さあ、金を払わないで穀物を買い、代価を払わないで葡萄酒と土を買え。なぜあなた方は食料にもならないもののために金を払い、腹を満たさないもののために労するのか。私に聞き従い、良いものを食べよ。そうすればあなた方は脂肪で元気づこう。耳を傾け、私のところに出てこい。聞け。そうすれば、あなた方は生きる。The other day, I had an experience where, before going to bed, I was looking at Facebook or Instagram and just looking at the different things that were posted. ある夜ですが、最近ね、なんか寝る前、就寝前にちょっと横なって、なんか Facebook か SNS をこう見てたんですね。みんなの投稿をこう見てました。Yeah, and there's so much going on in the world, and also so much going on among the Christians of the world, kind of controversies. 今世界中でいろんなことがまあ起こっていますけれども、特にそのクリスチャン同士の間でいろんなもうなんか言い合いというかね、まあディベートしてたりとかね、そういうのをまあちょっと読んでたんですよね。I woke up in the morning feeling like confused and not sure.What to think or believe because I'd seen so many different views the night before. 次の日に起きたらなんかちょっともうなんかもうよく何が何だかよくわかんないなんか混沌とした感じがしててなんかみんな意見がそれぞれあるからもうなんかどれを信じていいかもうわかんないみたいな感じになっていました。And in the morning, God is so good. I came to Him and.I just started reading Isaiah 55 and just felt him speak so clearly to that. で、それでも神様はすごい素晴らしい方なので、私は神様のところに行きました、その朝ね。で、この歌詞をちょうど読んでたんですね。このイザヤの55のところに、もうはっきりと書いてありました。Yeah, like he says, listen, listen to me and eat what is good. Listen and eat my words. My words are good. 聞きなさい。聞きなさい。私のところに来なさい。そして、
体にいいもの、良いものを食べて満たされなさいというふうに書いてあるんですね。Yeah, give ear and come to me, listen, that you may live. ちゃんと聞く耳を持ちなさい。そしたらあなたは行きますよって書いてあるんです。Yes, I just felt like if we come to him, we can、see things from his perspective when we hear from him.Daily? 神様から毎日直接語られて、その言葉に耳を傾けていくとですね、この状況、いろんな状況あるんですが、それを神の視点から見ることを学ぶことができます。And it is more than just, okay, I had time with God, I read my Bible, checklist.、うん、でこれってね、なんかはいはい、もう聖書も読んだし、はい、リボーション終わり、チェックリストチェックして終わりとかいうね、そういうなんか項目の一つじゃないんです。It's more like, did I connect with Jesus?、うん、私は本当に心と心でイエス様とつながったかなっていう、そういう時を持つべきなんです。And this morning, I、messaged some friends of mine and said, I really want to have this goal, this new goal.、うんうん、でね、今日ちょうどね、友達にメッセージをしたとこなんですね。この新しいちょっと目標をね、作りたいんですよねって言って連絡しました。That I connect with Jesus before I look at all the things that went on in the world through my phone overnight. その目標は何かっていうと、まずその SNS やなんやでその世の中とつながる前、世の中にコネクトする前に、ジーザスとコネクトする時間を取るっていうことです。Yeah, everything's different when you have that time of connection with him, I think. イエス様と本当に心と心をつなげてコネクションがちゃんと持てたら、そこから先の一日は本当に変わると思います。Just a little promo. We're starting the Purity Challenge September 1st. ちょっと皆さんに宣伝があるんですけれども、9月1日ですね、この Purity Challenge っていうのを始めます。And a big part of this challenge is knowing Jesus as that source that、we know that we are deeply loved all the time. この Purity Challenge の一番の目的は、まずイエス様とつながって、私たちの必要のすべてを満たしてくださるイエス様をどこまで本気で知るかっていう、そういうことなんです。And we also have, we know that peace, no matter what's going on in the world, because we've connected with Jesus, we know that peace. そしてそのイエス様とのコネクションが本当に深まれば深まるほど、世の中、身の回りのことでどんなことが起こってても、私たちはその人知をはるかに超えた平安をいつも持っていることができます。And I love in Isaiah 55, it's kind of this well analogy. Anybody can come, whoever is thirsty, come.Doesn't cost anything, like no money. It costs time. すごい。ね、ここのね、15章のところを読んだらもう明らかなんですけどね、これは皆さんに言われてるんですよね。誰でも来なさい。別にお金払わなくてもいいから、いいものを食べなさい。だけどね、行くっていう行為、そしてそこにそのイエス様を求めてコネクトするっていう行為には時間はかかります。お金はかからないかもしれないけど、時間はかかるんですよ。And in John, it said, Jesus says, drink from this water and you will never thirst again. ヨハネの福音書には、イエス様が私の与える水を与え飲むものは、その人は渇くことは決してありませんというふうに書いてあるんです。Let's really hear from him daily and eat from his word. It's the bread of life. 私たちに命を与えるそのパン、そして生ける水をね、毎日食べて飲むためにイエス様とつながりましょう。Thank you. Can you just tell us again briefly about the Purity Challenge and if people are interested, what they should do? Purity Challenge, 55日間の、はい、チャレンジをどうぞ、一言をどうぞ。あ、楽しみ。So, September 1st, it's for anyone, it's geared towards single people. Females.、Mm.If you're a guy, try the Warrior Challenge. このピリティチャレンジですけれどもね、9月1日からスタートするんですが、どなたでも参加できるチャレンジですが、女性限定にはなっています。で、シングルの人おすすめですけれども、もちろん付き合っている人がいる方、また結婚されている方、できると思います。Yes,、yeah, so we're going to be doing it on Facebook, it's in a group, and people will be pairing up、with another sister and just go through these challenges together, do some Discovery Bible, praising God through His Word, and then some really deep questions regarding、this big topic.、55日間ですね、この Facebook のあるグループの、登録をしていただいてですね、
その中でその別の女性と組になっていただきます。そしてその毎日送られてくるビデオを見たりコンテンツを見たりしながら、あのもちろん賛美をすること、そして神様とその御言葉 を通して発見、神様をさらに発見すること、そしてとても、なんていうのかな、インスピレーショナルなね、あのチャレンジ、私たちの本当に、栄光から栄光へとね、さらに尖れていくための、うん、このピュリティを、トピックにした様々なチャレンジが毎日用意されていますので、それを一緒にやる。で、やる中で励まし合うっていうような、構成になっています。Yeah. In 2 weeks we'll start sharing it on、Facebook, but I'll post the link below this and people can click it and then email if they want to register. Because we've already had 20 people register.、うん、詳細はね、これから追って、あの、ちょこちょこいろいろ、あの、配信していきたいと思いますが、今回この下にもね、リンクを貼り付けておきますので、そこからもう少し詳しい内容を見ていただくことができると思います。とりあえず皆さん、参加希望の方は、登録をいただいてますので、もうすでにね、20名の方が登録をされていますが、これから、あの、このチャレンジを受けて立つぞっていう方がいらっしゃったらね、連絡をしてください。Let's do it! はい、やりましょう。ありがとう。そうです。皆さんありがとうございました。よかったら玉井さん、最後に皆さんのために一言祈っていただいてもいいですか。はい。はい。はい。祈ります。ティンナトン様、この時間本当に感謝します。これを聞いた人たちがあなたの霊に満たされて本当に勇気づけられ、あなたが本当にもういつでも与えたいと思っている溢れんばかりの喜びと愛を私たちが受け取る、心が、これを聞いている人たちに与えられ、そしてあなたが、本当に溢れんばかりのその愛と喜びをこう注ぎ出すことができるように、してください。この、ビデオを見ている人たち全てを祝福します。本当に感謝します。主イエスキリストの皆をご祈りします。アメン。アメン。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。はい。皆さん、祝福します。頑張りましょう。見ているところで、Be the light!